リールに効果音、まだつけてないの？効果音のメリットは大きく3つ。1つ目、最後まで見てもらいやすい。音があると次の展開を無意識に待つようになり、離脱率のダウン。2、内容が直感的に伝わる。ここ大事が一瞬で伝わる。3、記憶に残る。印象に残る保存、シェアされやすい。でも効果音っていっぱい選択肢があって、いつも迷っちゃって時間かかっちゃうから苦手。でも大丈夫。特に汎用性の高い私のお気に入りはこれ。キーボードタイピング。ライジングバブル。他にもおすすめ効果音とそれを使うタイミング10選をまとめた資料を作ったよ。欲しい人は効果音とコメントしてね。